頭の輪郭、間違う人がすごく多い。この部分見せられて斜めだと思いますかって話。特に忘れがちなところは、みんなね、内側とかはよく塗るのよ。でも、こっちかって奥に引っ込んでいってるわけやん。まあ次、キモい。じゃあ、やっていきましょう。困る。これはね、この状態だったら、普通に顔色が悪いっていう感じになっちゃってんだ。全体赤くしすぎちゃうと、あんまりよろしくないんで。パッと見ただけで、顔が気分悪いじゃん。で、今、パムちゃんに求められてるのなんか、舌出して誘惑してるだとか、そういうのが欲しいのよ。需要が満たせてない。で、大して見られてないから、ということは、もう一回顔を全部描き直して、この辺とかは少しはだけてたりだとか、要素を足してだな。もう一回投稿してみ。じゃあ伸びるわ。次、ここの腕を前に出してる感じがうまく出ません。腕をこう伸ばしてるときに、これが手前の手だとします。じゃあ、手首の骨が見えたらいいんけど、前腕と後腕と三角筋の膨らみのあたり。これを再現せんなあかんねんな。前から見たとしても。だから、その時に再現されてないのはどれですかってはあるよね。じゃあ前腕あるよねって言った時に、前腕がこれぐらいに見えてるわけよ。じゃあこれはっていう。なので、今ここちょっと垂れてるところを、もう少しここでしっかり区切るべきやったの。ちょっとシワを強化するだったりだとか、かゆみのこの影とかをちょっと追加するとかでもいいねんけど、しっかり追加しておいて、さらにこの部分を見せる。この2番目の部分を見せるっていう風にすれば、しっかり前向いてるなっていうのはあった。もっとここに塊を作るべきやったね。で、色がパッとしないっていうのは、単純にこうやって区切った時のコントラストが少ない。特に白描いてる場合。白の時っていうのは、これ今、ほぼ2色しか使われてないのね。でも、白色ってかなり色を吸収するから、こういう境目のところとかに、こう入れてあげたりすると、色幅がアップする。影の際に入れたりしてもいいし、影の中に同じサイドだけど違う色を少し入れ込んでも全然いい。青を入れ込んだりだとか、紫っぽい色を入れ込んだりだとかしても全然問題はない。パッとしてないっていう時は、コントラストが弱いか、色味が足りないか。こんな感じかな。じゃあ次、これはソーシャルゲームの仕事やったりすると確実にボツ出る。顔面に来てしまった時は消していいんですよ。全然。ソーシャルゲームの時とかでも。でも、なんとなくわかるように、途中のやつだけちょっと白くしてるとか、邪魔にならないようにしておくってのが鉄則やね。すごく気になるのが、これ結構まっすぐ向いてるやん。こことここを結ぶじゃん。この部分結んだ時にさ、ただまっすぐになってるわけやん。でも、あからさまにこの指、あまりにも奥行きすぎてないかこれ。持ってる軸とちょっと違うから、指の位置を変えて、顔にかからないようにするのと、この部分の持ち方、考えてみましょう。じゃあ次、これはなんで伸びなかったっていうと、このエフェクトがただ邪魔してるだけ。ヒュルリーラーってぐるっと回ってるようにするとかでもないし、どういう流れかわからへんからすごい絵の邪魔してんのよ。流れがすっごい悪い。こういったところをズバッと抜いて、剣抜いて、エフェクトとかもさ、向かっていったりするやん。これとかも、全部このカーテンの流れとかも、全部一緒になってるじゃない。その刀をビシッと見せてるところに何も邪魔したりしてないやんか。イラストが邪魔しすぎやな。そのあたりですね。次、詐欺、キモい。整列しすぎなよ、こいつらが。目が多すぎるってすごい不気味なのよ。あと、どっちのアイスの方が美味しそうに見えますかっていうので、こう乗ってんのと不安定な感じで乗ってるのだったりすると、こっちの方がリアルなアイスだし、美味しそうに見えんのよな。こっちやったりすると、おもちゃ感があんのよね。揃ってないやつだったりすると、アイスのさ、とろっとした感じみたいなんがわかりやすくなるわ。これはあまりにも揃ってるし、目はめちゃくちゃあるしで、パッと見て怖いっていうところだろうな、これは。で、次、5通り。武器で隠れすぎ。武器で隠れすぎて、何のポーズ取ってんのか分かりにくい。こことかも、何の部分かも分かりにくいのよね。これ、どこ？これさ、スカートで全部隠れてるわけやん。だから光来てんのに、なんでここだけ真正面から光来てるようなことになる。影の付け方もおかしいねな。ここで、デッサンのゲシュタルト崩壊してんのと、全体が見たいのに、武器で隠れすぎてて、見えるとここんだけしかないねん。一個ずつちゃんと丁寧にやり直そう。次、2、1。
この手の意味がわからへんのよな。勘から見てるのに、この口とかがちょっと上に上がりすぎてんのよな。今ちょっと上向いてようが、頭の頂点これぐらいで、ここから、このあたりで、一度さ、しっかりカクンと落とさんなあかんわけよ。それができてないかな。全部持ち上がっちゃってるな、俺は。鼻の上の部分とかが見えなかったのにね。こことかも。あくまで俯瞰で見てるから、顔が真正面向きになってるわけじゃないのよ。上げてるんだったら、裾の形もこんな感じになるはず。いろいろとパースが狂ってるから三角やな。じゃあ次。全然デコが出てない。ここ曲げてるけど、ここにくぼみをつける気があるのかと。この間に、ここに。これなんか薄っぺらく見えるけど、ここに彫りがあんのよ。ここをしっかり認知しないと、全然いい顔に描けへんのよ。これとこれやったら、深さがわかるじゃろ。彫ったところに目を描くんよ。彫ってから目描くんじゃん。穴を掘ってくれ、ここに。隠れてるけど、あんねん、ここに。ドンと。前に出るんだ。前に出てから描くん。いつまで経っても似ないぞ、マジで。よし、次行きます。まず、目線がこっちに行き過ぎてる。僕がいてるのはこの辺りやと思ってみて。君のうららは見てるかな？目線が合ってるとドキッとすんねんけど、全然ドキッとせえへんから、この辺でしょ。トレーナーを見上げてるイメージで描いてたのでこうなりました。それ、おかしいでしょ。トレーナーを見上げてる感じで描いてんねやったらさ、なんで後ろに雲があんのよ。その矛盾はどうした？下に見てるのに、なんで空があんねん。どこにおんねん。状況説明をしてくれ。じゃあ次行きます。じゃあ次、アリアさんです。違和感であるとしたら、これせっかく胸が出てんのに落ち影でちょっと潰してる感もあるよね。こんなに密着してるところやのに、落ち影があると離れたように見えるからね。あとこの影不自然やと思えへん？なんで不自然かこれわかる？なぜかというと、横から見たらお尻がこうあって手がこうあるわけやんか。どうやってこんなところに影が落ちるのかわからへんやん。で、ここにこっちの向きから光ってる影がこの辺に落ちてるみたいなことになる。意味がわからへんやん。謎影がめちゃくちゃ多い。そういう影が多いから距離感がつかめてないということですね。じゃあ次、カレイドさんですね。パッと見めっちゃうまいな。パッと見めっちゃうまく見えるけど、細かく見ると全然やねんの。なんだろこれ。いろいろこう細かく見ていくとおかしいところはいっぱいあんねんけど、離れてみると全然違和感ないから、直すべきなのかとちょっと悩んでしまうね。まず、服の構造がわからへん。ここ地肌やろ？これなんだ？脳がバグるぞ。ここに、こういうラインがなって、こうなってんのかな？このエリアのこれはなんだ？全然わからへんもん、俺。まずこれどう見えてるかっていうと、まず上半身がこう見えてるわけだ。下半身が次、こう見えとるわけだ。この辺の説明が全然ないのよ。せめてね、こう書くんだったら、体のラインがどうなってるのか、誰が見ても説明できるようには書かんなあかんかな。こんな感じになるんじゃないか。かなりこれでも無理やりやってるけど、こんなもんですね。じゃあ次やっていきますね。まず、こっちは、葉っぱかかっててもいいと思うんだけど、こっち側まで葉っぱかかっちゃうと、遠近がなくなっちゃうので、こっち側の葉っぱは後ろ側にあるということにしておきましょう。次にやってほしいのが、こっち持ち上がってる感出してほしいかな。肩がこう上がってるってことは、多分この襟が引っかかってるから、こんな感じにやってくれた方が良かったかな。すごい引っ張られてるから、もうこういう余り方って多分そんなせえへんって、これぐらいの方が自然に見えるんだよ。これだったら、本来だったらこの辺に隙間があった方が綺麗かな。だからもうちょっとこの手を前に出して、この隙間のところからこうハイライトがこう差し込んでるみたいな。こんな感じでね、光ってる方が多分綺麗だと思う。こんな感じですかね、直すんだったら。よく間違う子がいるんだけど、顔がなってる面と頭の輪郭、間違う人がすごく多い。後頭部の位置が。これの場合だと、こう膨れるわけなのよ。こういう感じになるわけだ。この子の顔の輪郭っていうのは、まっすぐ向いてるわけよ。こうなってんのよ、顔の輪郭が。だから、この時点でゲシュタルト崩壊してんのね。もっとね、分解して考えなきゃいけないのよ。これは初心者にものすごく多い考え方ですね。で、正面の向きやったら、鼻こんなことになってるなってわかるやろ。鼻の向きで大体どっち向いてんのかわかんねん。で、次に、つむじとか髪の毛の分け目。ここで切り取ってみんや。この部分見せられて斜めだと思いますかって話。見えへんやん。この部分で想像できるものは何ですかって言ったら、こんな感じで、真正面の顔になっちゃうやん。
じゃあ次ここで切り取ると、斜めの顔になってるやん。じゃあ、もう、どう歪んでんのかっていうのがわかるやん。これだったら、斜め顔になっちゃうやん。よーく考えて書いてくださいね。はい、次行きまーす。ハッピーバースデーなのね。顔にかかってるライトね。このライトが鼻のライトなのか、光のライトなのかちょっとわかんないので、これは消しましょう。なおかつまだ顔が暗いんで、ほっぺたあたりに光が差し込んでるような感じにしましょう。せっかくこんなに日差しがいいのに、キャラクターに日差しが当たってないってのは悲しいんで、もっとキャラクターに光を当ててあげましょう。こういう時にこそこれを入れるべきよな。まつげからの影とかを。顔が暗いのはよろしくないから。オーバーレイかけた後に目のあたりが青くなくなっちゃったなって言ったら、その上から青かけてもいいしさ。僕に可愛くされて悔しくないんかって感じやね。お前んとこの子、俺が可愛くしちゃっていいのかなって。寝取られやからね、こんなもん。それを肝に銘じてほしい。次は、上手。でもこのイラストだったら、ミクの髪の毛がここで止まるのはすごく惜しいな。世界がちょっと止まりすぎてる。これぐらいのシルエットが欲しかったかも。っていうぐらいかな。ポーズはすごいかっこいいね。デジタル感とか出したいんだったら、こうなんかつけてみたりだとか。僕がよくデジタル系のイラストに使うんだったら、こんな感じでずらしたりしてデジタル感出したりするけどね。こんな感じかな。横に広げてもらいたいですね。じゃあ、あちひとくんです。かっこよく影を落としていきましょうか。結構忘れがちなんですけどね。影っていうのは何を表してるのかというと、人物の光を当たった結果の立体感を表してるわけですね。かなり説明してあげなきゃいけないんですよ。今ツイッターっていうのはだいたいサムネ勝負とかやから、自分が思ってるよりかは強めに影とか説明をしてあげなきゃ伝わらない。特に忘れがちなところは、腕って実際のところこう円柱になってるやん。みんなね、こう内側とかはよく塗るのよ。こっち側とか。でもこっちかって奥に引っ込んでいってるわけやん。じゃあなぜ見てる視点だったらこのあたりが一番出っ張ってる部分やと思うから、この端っこの部分も丸くなって暗くなってるはずなんだけど、この端っこあたりを暗くしない人がとにかく多い。だからこう離れてみてもこの辺がのっぺり見えて、初心者の人たちはここの意識が足りなさすぎて、本当にそこしか影つかないんですかって思いながら僕は見てる。もっとよく見てみ、神絵師たちってね、こういうきめ細かいところもしっかりね、つけてるから、このサムネとかで見ても胸がボンって出てたり見えるわけよね。今この辺の小さくなってるところで全然のっぴり具合が変わってくるやん。こう入れただけでさ。これぐらい説明してあげないとわかんないのよ。こういうことをやってくださいっていうことよ。赤毛先生のメンバーシップに興味があります。入会に迷っているのですが、イラスト添削は受けられるのでしょうか？また、どんな添削でしょうか？メンバーシップは、帝国民プランと親衛隊プランの2種類があって、帝国民プランはメンバー限定のイラスト添削配信や座学動画が視聴でき、普段の配信中にイラストの質問ができます。親衛隊プランは帝国民プランの内容プラスクエスト添削が受けられます。イラストの添削を受けてみたい人は親衛隊、イラストの知識だけ欲しい方は帝国民プランがおすすめです。で、気になってるであろうクエスト添削とは、メンバーがお絵描き初心者ゴブルスとなって自由にイラストを描くのではなく、様々な課題イラストを描いて合格することが目的の添削だ。ランクアップシステムがあり、決められた課題をクリアすることで次のランクへ進むことができるぞ。初心者から立派なイラストレーターにランクアップを目指すイラスト添削になっている。入会した人いたら概要欄に視聴必須の動画があるから必ず見といて。ほな、限定配信でお疲れさん。